ゃ珍しいね。はい。そうなん。でもテレビよく最近出たんですけど、とうとうようやく一番好きな芸能人が決まったんです。好きな芸能人できたの？できました、できました。誰？それをここで当ててもらおうと思って。ああ、じゃあ俺当てに行けばいいの、ね、そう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 。あでもさ、範囲が広すぎて分かんないからヒントちょうだい。あ、それもそうですね。うん、そうじゃあヒントは、まず、CM に遅れてる人。分かった。マジで？エマ・ワトソン。なーんで？違うの？なんで一発目でエマ・ワトソン？違う違う違う。ヒントもらったら分かんないよ。そりゃそうやん。なんか、じゃあ2個目のヒントな。歌手活動もしてます。あ、CM によく出てて、歌手活動してきた。そうそうそう。あ、じゃあ黒木メイサだ。あー、まあまあそうそうそう。惜しいとこ言ってる。ちょっと惜しい。じゃあ赤西陣だ。ヤフーフーで惜しいとかじゃなくて、そういうことじゃないね。いや、じゃあ3つ目のヒントな。隠れ巨乳と呼ばれてます。あ、じゃあ CM によく出てて、はい、歌手活動してて、はい、隠れ巨乳なんだよね。そうです。じゃあ山本さえか。あ、HKT とかそういうグループでもない。じゃあ手島優だ。爆乳センター、タイレンジャーとかでもない。違う。そういうのじゃなくて、あの、グラビアとかで出てない人。お、グラビアじゃない？じゃない。日本の千代の富士、武蔵丸。グラビアには出てないし、巨乳やけど、隠れ巨乳ではないよね。そうだ、それかな、そうだよ。いや、そうだってなくてさ、もっとそういうおっぱいじゃなくて、エロいおっぱいね。エロいおっぱいね。エロいおっぱいじゃ、春菜、一個を。そういうのせんじゃないよ。クリス・松村、カルーセル・マキ。違う、カルーセル・マキは絶対違うやん。カルーセル・マキは性転換手術をした人。今出した4人の岡村だから、唯一ちゃんと性転換手術をした人。お前めっちゃ知ってんじゃねえかよ、お前。めっちゃ知ってんの？テレビっ子やから。テレビよく見てるから。めっちゃ知ってんじゃねえかよ。知ってるよ、お前ちゃんと当てに。いや、当てに行ってんねん。でも当たんねんだよ。でもこれ言ったら絶対わかる。何、何、何、金髪転生に出てます。じゃあ CM によく出てて、 それで、歌手活動してて、そう、隠れ巨乳で金髪転生に出てるんだよ。そういうのバイト佐藤哲也。違うやん、絶対違うかって。要素無視すんなよ。無視、無視しないで。違う違う、先田哲也じゃないでって。もうじゃあもう一個な、もう一個ヒント。写真集出してます。杉田薫。違う違う、借金返すために写真集出したんじゃない。もう平愛梨。じゃあ20世紀少年でなんか3000分の1の確率勝ち取った新ネタがあるでもない。カントリー忍。筋肉をモチーフにした写真集を出したプロレスラーでもない。カントリー忍なんて、だって金髪先生出てへんやん。出てなかったっけ。いや、出れるわけがないやんか、プロレスラーやねんから。じゃあちゃんと当てんの。じゃあローラ。ローラ、うん、え、ローラでも金髪先生出てない。あ、じゃあ亀梨和也。亀梨は女子から見たらエロいおっぱいかもしれないけど、隠れ巨乳ではないから。違う。じゃあボブサップだ。ボブサップなんか CM 出てないし、歌手活動もしてないし、隠れ巨乳でもないし、エロいおっぱいもないし、エロいおっぱいでもないし、金髪先生も出てないし、写真集も出してないから全部違う。お、じゃあボブサップだ。え、じゃあおかしい。違う違う、じゃあじゃあ誰だよ。じゃあ上戸彩や。上戸彩。誰でも分かるんですよ。ん、上戸彩ですよ。上戸彩だってそうですよ。ん、隠れ巨乳だし、 CM もよく出てる、歌手活動もしてた。上戸彩って誰だよ。上戸彩知らない。いやいやいや、絶対思い出したら分かる。手品アニャの人。手品アニャの人はそれ山上兄弟。山上義之進と山上明之進だな。最後のやつかね。ダッチの人。ダッチの人はそれパイレーツだから、西本遥と浅野義、浅川義美かな。それは2人違う。ですよの人。ですですよ。ですよはですよ。丸。終わり。上と下じゃない。違うんか。違う。お前もううるさいわ。じゃあ今度俺の好きな芸能人当てて。ええわ。大阪出身のジャズピアノシンガー。いや、それは綾戸知恵。もうええわ。出ました。